あ、やばい、多分焦げる。熱々熱々焦げた。かっこつけすぎてた。焦げた。こんな感じ。見せへんね、すごい。マジで？誕生日おめでとうございます。うわー、はい。になりました。すごい。まあ、せっかくやからこんな簡単な。うわー、いいんすか、封して。ふうしてください。じゃあおめでとう。どこがカメラ目線ですか？全部。全部。おめでとう。おめでとうわー、キャンプ場でう。キャンプ場めちゃくちゃ嬉しい。受け取るけど。すげえ。しまってるけど。で。まあせっかくやから食べちゃって。持ってきますよ。はいいいんすか。ありがとうございます。うわー。あったかい。おめでとう。おめでとう。あ、撮ってます。あこれダラーンってなっとる生クリーム。オッケー。さあじゃあ食べて。いただきます。うわ、めっちゃ嬉しい。はいこれはわーい。うわ、山広さんとはいジュリさんからのプレゼンプトだよ。レゼントでうわ、ーす。どうぞありがとうございます。皆さあさんいただきました。イエーイ。開けていいんですか？どうぞ開けてください。何が出るかな。じゃじゃーん。 iPad。わーい。やばー。ですなんかおる。何？あ、本当だ。あれ猫じゃないやろ。タヌキかな。